さてここからは N 特です。流行の B 級グルメですが、最近はワールドワイドな B 級グルメが日本に次々と上陸しているんです。肉汁たっぷりの串焼きに真っ赤な激辛チキン。そしてこちらはちょっと大きな小籠包。美味しかった。アジア各地から B 級グルメが今続々日本に上陸している。今何食べてたんですか？ラグメンです。ラグメンって何？週3やんろう。やんろうって何？聞き慣れないメニューだが味は日本人にもぴったり。そこには人々の熱い思いが。本当の現地の味で美味しさを伝えたいっていうのが一番のきっかけですね。現地に行かなくても都内で味わえちゃう人気の新しいアジアン B 級グルメをいただきますだ。続いてはかつてシルクロードの交差点として栄えたウイグルから西新宿にやってきた B 級グルメ。今年5月にオープンしたばかりのこちらの店では大人気のメニューがあるという。それはラグメンはやっぱ来たら必ず頼む。ラグメン大好きで。ラグメンって何？こちらタリムラグメンでございます。こちらがラグメン。うどんに似た白い麺にトマトベースのピリ辛野菜炒めを乗せて食べるウイグルの主食なのだという。こちらはパスタの素なんですよ。日本にとって言えば讃岐うどんの素なんです。うどんのルーツとも言われるその麺の特徴はパスタよりもちもちでうどんよりコシが強い独特の食感。この日も次々とラグメンの注文が入る。日本人にも食べやすい味で評判は上々だ。美味しいですよ。これ大好きなんですよ。さらにこの麺にはすんごい秘密があった。なんと一人前が1本の麺。そこにはウイグル伝統の驚きの技が。うどんやそばのように包丁で切るのではなく両手だけを使い徐々に伸ばしてゆくのだ。ここの料理食べてもっとウイグル人を理解してもらおうじゃないのとも考えがあるんです。オーナーのスラジリンさんは9年前に来日。留学先の日本でウイグル料理を広めたいと奥さんのミケライさんとレストランの開業にこぎつけた。店ではラグメンと並ぶもう一つの看板メニューがあった。それはピテルマンタでございます。どこかで見たことのある形。そう、これは小籠包のルーツだと言われているペテルマンタというメニュー。たっぷりジューシーな肉汁が自慢だ。さらにこちらはみじん切りのかぼちゃが甘くてヘルシーなカマンタ。小籠包のルーツウイグルのペテルマンタを日本に広めようというスラジディンさん。温かいうちにどうぞ。実は奥さんのミケライさんの一族がウイグルで60年以上営んでいたレストランの名物だったという。食を通してウイグル文化を伝えたいという思いで彼は留学先の日本にレストランをオープンさせたのだ。ウイグルにいる家族には毎日のように電話をしている。名物ペテルマンタの味を受け継ぐ店を日本で出したことをみんな喜んでいる。そうスラジリンさんは話す。一族に伝わる秘伝のレシピで作る貴重な一品。美味しかった。コクがある感じで鮮度はこっちかなって感じしちゃった。かぼちゃだ。女性にもぴったりだな。アジア各地の知られざる美食上陸の陰にはさまざまな人の熱い思いが込められていた。食欲の秋
今最も熱いアジアン B 級グルメを味わってみては？